まずオーダーが通ったらオーダーがここに挟まれます。この時のポイントなんですけども、オーダーを見て作るんじゃないです。メンバーの人は、メンバーの人がやらないといけないのはお客さんを見て作るという作業をやってください。なぜかっていうと、オーダーや数、数字で覚えることっていうのは僕たちは苦手です。なので必ずお客さんの座っている席をしっかり見て、あのお客さんが何々ラーメンを頼んだのだなという意識を持ってしっかり作るっていう作業に移ってください。じゃないとオーダーミスが増えます。これはうちの店舗でもよくあるんですけど、オーダーの数字、オーダーの数、オーダーのテーブル番号など数で覚えると必ずミスが起こります。じゃあミスが起こらないためには、先ほどもお伝えしたようにお客さんの顔と商品をイメージで一致させると覚えやすくなります。オーダー伝票が来たら、そのお客さんがどこの席のお客さんで何を頼んだかっていうのをまずイメージとして持ってください。でそれから返しを作るっていう作業に移ります。Hi guys, my name is Kozo. Thank you so much for watching video. If you like this video, please set the like button, leave comment down below, and subscribe. Do you make Shimaya happy? If you want to watch about making of video, please follow the Shimaya's Instagram. All right, see you in next one. Bye bye.